こんにちは、ひろちゃん農園のひろちゃんです。今日はスイカの畝作りと定植をしていきたいと思います。まず元貝を入れて耕して、スイカの植える場所に蔵付き栽培と砂袋栽培との両方の畝を作っていきたいと思います。まず元貝をエムリン PK と硫黄を入れたいと思います。それではまずエムリン PK と硫黄の割合は1対1です。そんなにたくさんは入れません。まあエムリンが空気がしっかりしてくるので入れたいですし、エムリンだけじゃなく硫黄も一緒に入れています。はい、それでは豆トラで耕したいと思います。はい、終わりました。それでは紐がいるかな、一応印寄せない関係、紐がいるよね、ロープ引っ張らんと。うん、畝の位置エムリン PK と硫黄を入れて豆トラで混ぜ合わしましたので、ここに70センチ幅の畝を作って、この中に蔵付き栽培を3株、砂袋栽培を4株、株間は70センチです。ここの植え穴の下に穴を掘って、もみ殻と腐葉土とぼかしとくんたんを入れて、上に川砂または土を入れて定植をしたいと思います。それでは穴を掘っていきます。はい、それではもみ殻を入れていきたいと思います。約30センチぐらい掘りました。これももみ殻堆肥になっちゃうよね。まずもみ殻を入れます。おナスの時の半分ぐらい、もみ殻は。次に腐葉土を入れます。腐葉土もおナスの時の半分ぐらい。次にぼかしを入れます。
ぼかしもそんなにたくさんは入れません。そしてクンタンを入れます。クンタンは結構入れますね。土をちょっと切れます。よし、それでは、ここに袋を立てていきます。これでいけるかな。さっきすごいつけてこない。ここの3株は蔵付き栽培ですが、この土が米ぬかを入れてまだ1ヶ月に足りないですので、ちょっと外から土を持ってきますので、一応袋の中にその土を入れたいと思いますので、袋を立てておきます。よし、できた。はい、そしたらこの中に砂を入れていきたいと思います。準備はできましたので、この中に砂を半分入れて、ぼかしを入れて、また砂を入れてという手順ですが、その前に苗を100倍ずに底面給水を先しておきます。では準備に入ります。苗はかなり固く育てていますので、葉っぱがもうカチカチです。これは畑に定植すれば根が伸びていきだすとどんどん太ると思います。
大きくなっていくと思います。では底面吸水をします。7個、これで5個、6個、口入れようか。もうガブって入るな、これ。2、4、5、6、もう一個ね、これかな、これ。水が上がってきたら困りませんみたいな話しようと思った、うん、沈んだ、上がりと沈んでしまった、うん、沈んだ時にブクブクと泡が出てるということは、まだ完全に全部が吸ってないということやき、泡が出んなったらもう上げても大丈夫と。はい、では吸水しましたので出します。余分な水分を抜きます。はい、以上。それでは砂を入れていきます。袋の半分までを砂を入れます。こんなもんね。もっち入れちゃおうか。それで砂袋が倒れないように土を周りに入れます。ちょっと土入れるけど足元だけ砂で巻いちゃうこと。いや、これはもういらん。その上に砂を入れます。ここで畝が来るき、こう、これぐらいに隠れるけね。ほら。はい、それではこちらは蔵付き栽培ですので普通の土を入れます。これは3ヶ月ぐらい前に米ぬかともみ殻と入れて
耕してあります土ですので、これを蔵付き栽培の方の土にします。ここの土はまだ1ヶ月も足りてないですので、米ぬかがちょっと発酵するときにスイカの根が一緒に発酵されて腐る可能性がありますので、植えるとこのみを土を変えます。ここもちょっと引っかかる、ちょっとぼかしを入れましょうかね。周りを蔵付き栽培の時はそんなに多耕千機、まあ周囲へ土が畝を上げてみると分かるきね。これ場にしとこうか。ほんなら土が畝が来た時分かるわね。今もみ殻くんたんを入れましたが、この手身で入れている土にはくんたんの予備がなかったですので、くんたん入れてないですので、今虫よけにちょっと入れました。周りにもくんたんをちょっと虫よけのために入れました。ではこれで終わりましたので、畝を上げたいと思います。それではちょっと畝を上げていきたいと思います。水はけを良くするために溝の方をちょっと下の方に掘り下げます。はい、できました。これで植えていきたいと思いますが、苗を向こう向いてはわしますので、やや南向いてビニールを袋を傾けます。はい、それではこれに植えていきたいと思います。ここにビニールをかけない場合は、ここに溝を掘って排水をして畝を作ったり、溝を掘ったりしながら排水を良くしていけばいいんですが、私はここに屋根をつけますので、全体に
屋根をつけるので、ここは苗がスムーズに下に降りていって流れていくように、前に進めるようにあえてここに溝を掘っていません。上に屋根をかけない場合はここに排水を取った方が、この苗が南向いて進んでいくにしても排水を取っておいた方が無難です。でも私は屋根をつけますので、まああえて苗がスムーズに進みやすいように斜めにしています。それではこれで苗を定植していきたいと思います。今から大玉のスイカを定植したいと思いますが、今私が種まきしているのは昨年の古い種を種まきして育苗したんですが、名前がこれ七種のゴンベイなんです。袋にもスイカの品種書いてなかったので、去年もスイカがちょっと割れましたので、コメントでスイカが割れにくい品種がありますよって教えていただいたので、ここの砂袋栽培と蔵付き栽培を、この1個ずつを、割れにくいスイカの苗を今たくさん売ってますので、買ってきてここだけ今日植えずに購入した苗を植えたいと思います。それでは植え付けていきます。まず植える場所に穴を掘って、ニラを、このニラも先ほど知り合いの方がこれ丈夫に植えちょきやって持ってきていただきましたので、早速使わせてもらって定植したいと思います。ここに穴掘ってニラの根をまず入れて、お水を入れて、ここに苗を植えていきたいと思います。おネギを植えようかなと思ってましたけど、ニラをいただいたのでニラでスイカの元に植えます。まず穴を掘って、植える場所にニラを埋めて、砂の中にお水を入れたと、はい、終わりました。これでここにトンネルをして不織布をかけようかなと、まだ夜が寒い時がありますので不織布をかけておきたいと思います。定植が終わりました。蔵付き栽培の方の袋を抜いて栽培しようかなと思っていましたが、袋をそのままにして砂袋栽培と蔵付き栽培の袋付きとの比較をして両方があまり変わらないということであれば、来年は砂を購入せずに畑の土で袋に入れて栽培をした方がいいかな、そうなるとコストがかからなくていいかなと思いますので、
ちょっと今年は実験で蔵付き栽培も袋をつけたままで栽培をしてみたいと思います。最後までご覧いただきましてありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録をお願いします。いいねボタンもお願いします。どうもありがとうございました。ニコ。